リピン観光大使白浜アラン X フィリピン政府観光省によるラブザフィリピンズオフィシャルツアー2024 in 西部が3月1日から4日までの日程で開催されることが発表された。これはフィリピン観光省 DOT が世界共通の観光スローガンラブザフィロピンズを本格的に推進するラブザフィロピンズキャンペーンの一環として行われる。ラブザフィロピンズキャンペーンはフィリピンを訪れる人々に対して美しい自然や豊かな文化、ショッピングやグルメはもちろん、ホスピタリティにあふれる温かい人々などフィリピンが持つ様々な魅力を日本国内で伝えていくことを目的とするものだ。本ツアーではミニ DJ ライブやトークショーなどのスペシャルファンミーティング、フィリピン観光大使の白浜アランとの記念写真撮影、オリジナルグッズが用意されているほか、フィリピンの多彩な魅力を体感できるオプショナルツアーも楽しめるとのこと。チケットはジェネレーションズオフィシャルファンクラブ会員向けに先行抽選販売されていたが、フィリピンの魅力をたくさんの方に知っていただきたいという白浜アランの思いのもと、二次販売としてツアーの追加販売が2月1日19時から4日23時59分までの期間にて先着販売することが緊急決定。こちらのツアーは現地滞在ホテル及びファンミーティング参加チケットのみ付帯のツアーとなっている。黒い小さい四角形、詳細 https://jtb-unetertainment.net/tour/2024/shiramham。 今回は二次販売という形ですが、ファンツアーを拡大して一般の皆様にもご参加いただけるようにしました。この機会にたくさんの人にフィリピンという国を知っても得たらと思いますので、ぜひ一緒にフィリピンに行きましょう。マラミングサラマートピオー。